熊本県有限会社三遊機械です。いつもありがとうございます。本日は久保田トラクター KL27 のクラッチハウジングよりオイル漏れのため、ただいま2分解作業を実施し、修理を進めているところです。当社は農業機械の修理、販売、買取を行っております。皆様からのご連絡をお待ちいたしております。今日も一日頑張ります。